来ています。超アヒル風呂開催ということで、マネージャーの岩沢さんにお話を伺いたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まず、はい、今までもアヒル風呂されてたのに、はい、どうして超アヒル風呂にこうパワーアップしようとか。パワーアップですか。そうですね、はい、やっぱりうちに来るお客様がこのアヒル風呂をすごい楽しみに来ていただいているので、はい、さらにパワーアップしたお風呂、アヒル風呂を楽しんでもらいたいなと思って、超も超アヒル風呂。いや、その超アヒル風呂って名前のインパクトがすごいですね。チラシを最初なんかツイッターかなんかに回ってきたのを見て、おわってなって食いついちゃったんですけど、よく見たら、あ、花の湯館さんだみたいな。そうそうそう、そうですね、ネーミングもなんかバッチリだったかなと思います。はい、いっぱいアヒルちゃんが並んでますが、今はどのアヒルちゃんがお風呂に入る？はい、今回は、また仲間が新しく増えまして、はい、この眉毛、はい、あ、まつげがついたアヒルちゃんが今浮かんでます。はい、まつげが2本ぴょん、かわいいやつですね。アヒロ姉さんとちょっとだけ顔が似てます。似てます。そうなんですよ。これ特徴的なのが、その穴がないんです。穴がないんですね。今までのアヒロさんですね。アヒロ姉さんの穴があるんですけど、これはどうして穴がないんですか？これは、はい、最近やっぱり問題になっていて、中にカビが入ったりとか、はい、雑菌のお水が入っちゃったり、そうですね、お水が入ってしまって、ね、はい、ということで、もう穴のないアヒルをずっと探してたんですね、うん、でもないので、はい、もうないんですよ。なので、もうオリジナルのアヒルを作ってしまう、はい、ということで作らせてもらいました。じゃあもうこのアヒルちゃんはこのオリジナルのアヒルちゃんで、オリジナルのよそにはいない、よそにはいない。おお、すごいすごいすごい、はい、まあ これね、これが木に広まってもらえたら、うんうん、ね、みんなまた安心して、そうです ね、アヒルさんと一緒に入れるかなと思います。前からいたアヒルで、この子たちもいつもお風呂に入ってるんですけど、どうしても水が入っちゃうので、毎回入れたら水抜きをしっかりして、で、天日干し乾燥させて、やってたんです。大変な作業が、すごい大変な作業があったんです。はい、今すごくいろいろ試行錯誤しながら安心してもらうアヒル風呂をやってたんですけど、まあ、今回は、まあ、超アヒル風呂に向けて、このオリジナルアヒルお風呂にはアヒルさんがメインで、はい、メインでいます。はい、だそうです。いや、本当にアヒル風呂入るだけでもほっこりするので、もうたくさんたくさん本当に浮かんでますので、よかったらぜひ浜の湯に来てアヒル風呂入って